ゼルダを使った内部からの攻撃は失敗しました。残念ながらブリタニア号は今バレリア星系に侵入しつつあります。彼らの着陸を阻止するには現代の兵力では困難です。増援部隊を要請いたします。ロムロン艦長、自分の失策を本部の責任にすり替える気か。増援など必要ない。しかしお前の使命はバレリア高原による新生命体の開発である。それが身を結んでいるなら彼らは格好の実験材料だ。着陸させて成果を示せ。わかりました。バレリアだ。おお、俺のふるさとだ。俺の生まれた星だよ。バレリアだ。地球型に属しているが、大気の組成も重力も随分違うな。でも変だな。何が？ゼルダの話だと、この星系全体がボスコーンに占領されたんだ。何の妨害もなしに着陸できるなんて。やれるもんならやってるでしょうし、第一ゼルダの話なんて当てになるんですか？言うことなんか気にするなよ。君がボスコーンのスパイじゃないことはバレリアに降りれば証明できるさ。あは、投げてくるぜ。出るときは一文なしだったが、こうして銀河パトロール隊員として帰れるだ。ほう、いつから隊員になったんだ。うるさいな。ねえキム、ん？ゼルダをどう思ってるの？え？どう思ってるって別に。そうじゃないの、彼女はもう信用していいのかってこと。クリス、君も疑ってるのかい？彼女にはまだ何か秘密があるようだわ。これは女の勘なんだけど。ゼルダ、君の住んでいたところは？ここから遠いわ。ずっと南なの。後で行ってみよう。お、あれを見てくれ。なんだありゃ。あれはローバってんだ。馬みたいな。この星唯一の交通機関ってとこだな。お迎えはないようだな。そんなはずは。おい、誰かいないか。バスカークが帰ってきたぞ。おい、誰かいないか。バスカークが帰ってきたぞ。ここで生まれたバンバスカークだ。こいつら怪しいもんじゃない。銀河パトロール隊を連れてきたんだ。みんな昼寝でもしてるんじゃないの。バカい。お前はこうだ。それに行ける。キム、あれ。ゼルダ、何の真似だ。何かがこっちに向かってくるわ。え？なんだあれは。
かせるかい。ここでは動きが取れない。引き上げよう。ダメだ。ここで食い止めなきゃ村がやられちまう。あ、やめろ。俺の生まれた村なんだ。俺が守ってみせる。やった。船へ戻った方がいいんじゃないか。はっ！こいつは何としても俺が倒してやる。する手はある。今だ。体内でガスを燃焼させて岩を溶かす生物がある惑星にいると聞いた。またデネイという星にいる動物は地球の像よりはるかに大きい。その2つを間違いなくボスコーンが異種交配をして作った怪物だ。気をつけろキム。何かあったらまた知らせる。マスカークは今や英雄だ。奴は村長に選ばれたんです。村長ね。いや、おかげさまで人気絶頂。故郷に錦を飾れてよかったな。ところでお前は我々を部下だってことにしているらしいが。どうよ、連中の夢を壊さんでくれ。村長さんよ。なんださっきサイレンを鳴らした女がいたな。ああ、ゼルダか。あれは魔女だそうだよ。このじさまが知ってるんだそうだ。あなた、あの女は見たことがある。禁断地帯にわしらが決して足を踏み入れない南の森から出てくるのをわしは見たことがある。間違いない。ゼルダは老婆に乗って禁断地帯へ行ったんだ。艦長、何も自ら危険を犯すことはないでしょう。我々も一緒に。いや、村がまた怪物に襲われたら守ってやれるのはブリタニア号だけだ。それにゼルダについては僕にも責任がある。あとは頼むぞ。待って、私も行くわ。クリス、女の勘を確かめちゃうの。よし、艦長、お気をつけて。変だな、足跡がない。追い越しちまったんじゃないか。戻った方が良さそうだな。待って、あの森の奥で何か光ったわ。なんてひでえとこなんだ。文句言わないで早く行けよ、村長さん。怖くなったのかい。ちょっとね。お、おい、どうしたバスカー君。お、信じられるかい。これは宇宙船だぜ。
それにしても恐ろしく古い宇宙船だな。おいキム、こっち来てくれ。どうした？これを見てくれ。この縄橋もそう古くないぜ。中に誰かいるのかしら。ゼルダかも。よし、登ってみよう。持っていたカプセルと同じだ。ゼルダはやっぱり。まだ決まったわけじゃない。あら、シャツだわ。それもそんなに古くない。やっぱり誰かここに住んでいたんだわ。これ女物だわ。ということはゼルダがここに。ゼルダお嬢様、お帰りなさい。おい、危ないぞ。大丈夫だ。俺はゼルダじゃない。よく見てみろ。私の頭脳は大変傷んでしまった。あまりに長い年月のために。あなたの名前は？ラムドです。ゼルダ様の召使いです。ラムド、教えてくれ。この船は伝説のさまよえるオランダ人の船なのか。はい、ゼルダ様の。ラムド！おい、しっかりしろ！ラムド！ゼルダ！さまよえるオランダ人とは私のことです。じゃあこの宇宙船で。ええ、もう400年以上も前です。宇宙開拓時代の初めに私たちは新天地を求めて旅立ったんです。でも人間の住めそうな惑星はなかなか見つからなかった。何百人もいた乗組員たちは次々と倒れ減っていきました。そしてやっとこのバレリアに巡り合ったんです。残ったのは父ヴァンダーディッケンと娘の私、それにロボットのラムドだけでした。バレリアは草一本ない不毛の土地でした。でもここにも生物はいました。それがバレリア原人です。この土地に文明を築こうにも未開なバレリア原人では頼りになりませんでした。そして父の研究が始まったんです。研究？まずやったことはわずかに残っている地球の種を増やしてこのバレリアに適応させることでした。その研究の最中に父は大変な発見をしたんです。バレリア光源という方、全く異なった生物の遺伝子を一つにして新しい生命を作るための物質だ。ゼルダ、私たちの子孫を残せるかもしれんぞ。実験は大成功でした。バレリア原人と私の遺伝子から新しいアジン類が誕生したんです。
あんたは俺の、いや、バレリア人全ての生みの親ってわけなのか。でもそれは400年も前のことだ。じゃああなたは400年も生きてたってわけ。コールドスリープです。多空間飛行が完成していない当時は、レート睡眠は長い宇宙の旅には欠かせませんでした。それを使って私たちは400年後に目覚め、その後のバレリアンがどう変わったかを確かめたかったんです。400年後私は目覚めました。目覚めさせられ、ボスコーンの基地へ連れ去られました。ボスコーンに捕まり怪物を作らされていたんです。父を解放してほしければあなたたちを倒してこいと脅されて、私はブリタニア号に。そうだったのか。でも今度こそ私一人で父を助け出します。お、ゼルだ。こちらに向かう。ブリタニア号発進。思い知ったか。ブリタニア号を待ってはいられない。脱出しよう。ゼルダ、ここは逃げ道はないのか。宇宙船の先端から崖の上に出られます。よし、クリス、ゼルダと先に行ってくれ。僕はここで援護する。でも大丈夫だ、ゼルダ頼む。わかりました、こっちだ。思いのほか抵抗が激しく時間がかかりそうです。急げ、助けての駒は全員生け捕るのだ。ですがブリタニア号がいつ向かってくるか分かりません。このままでは危険かと。分かっておる。だから何としてもレンズマンは生け捕りに進む。こっち。ダメだ、火事が多すぎる。もういい、脱出するぞ、こっちだ。兵たちを引き上げさせる。ビームを発射用意。
件は。決まってるじゃないか、ゼルダを助けるんだ。キム、キム、どうしました、ウォーゼル。キムとの連絡が途切れた。何ですか。キム、キム、前方に煙が見えます。ヘンダーソンたちの必死の捜査にもかかわらず、ボスコーンの基地は依然として判明しない。そしてロムロンはゼルダの父バンダーにまたまた新しい怪物を作らせようとしていた。その前に何としても奴らの基地を叩き潰さなければ。レンズマン壊滅ボスコーン秘密研究所を見てくれ。